平和コンサートに今年も参加させていただいた中村保つと言います。私実は京都の生まれ育ちなんですけども、かつて広島町に、ね、今から10年前ですけども、仕事で、3年間赴任をしてまして、その広島の町で、広島の私クリスチャンでもあるんですけども、広島の教会、いろんな文化センター、平和記念館、ご存知の平和記念館ですね、それから呉の、ミュージアム、いろんなところで平和について学ぶ機会をいただいて、実は呉の大和ミュージアムに行った時に、イメージ書いた曲を今買ったんですけど、一昨年のコンサートでも歌わせていただいたんですけど、ふるさとの空っていう、ちょうどその呉のミュージアムに、特攻として出撃した、人間魚雷回転で出撃した、少年たち、それから特攻の飛行機で、突撃した若者たちのお母さんへの、妹への、娘への、そして恋人への愛のあふれたラブレターがたくさん飾られてて、その中で茂木正吉君っていう、当時19歳の少年がお母さんに書いた手紙がすごく心に、それからまぶたに焼き付いて、彼のお母さんへの、ね、書いた愛情いっぱい、気持ちのこもったラブレターをベースにちょっと曲を書いたんです。ちょうどその、広島にいた時に書いたんですけど、その、彼の手紙の中に、こうあるんですね、大きな鳥居のあった神社に今度は僕が祀られるんですよ、神兵が祀られるんですよ、手をつないでお参りしましたね、というフレーズがあります。東京のね、町で幼い頃からお母さんと一緒に散歩した思い出が、ちょうど出撃前に彼の、ね、魚雷したと思うんですけど、その町に、で歩いたその靖国神社に今度僕が祀られるんです、二度と帰れないと、お母さんの元に帰れないということも分かっていて、彼は分かっていて、お母さんも分かっていて、お別れの時に彼はどんな思いでこの愛情いっぱいのラブレター書いたんやろなという思いをこうね、思いを込めて、僕もこのラブレターに曲をつけました。お母さん、僕がふるさとを去る日は自分家の家の空を飛びます、それが最後の挨拶です、という手紙の締めくくりになってます。ふるさとの空、いつまでも19の君に、というサブタイトルをつけた曲です。聴いてください。もうお母さんの顔を見られなくなるかもしれない。お母さん、お母さん、よく顔を、優しいその顔を見せてください。しかし僕は何にも肩身を残したくはないんです。
10年も20年も過ぎてから片身を見て母さんを泣かせるからです。お母さんと東京を歩いた思い出は天国へ行ってからも楽しい懐かしい思い出になることでしょう、なることでしょう。あの大きな鳥居のあった神社に今度は僕が祀られるのですよ。手をつないでお参りしましたね。なるかもしれない。お母さんお母さん、よく顔を、優しいその顔を見せてください。お母さんお母さんお母さん、よく顔を、優しいその顔を見せてください。仕事することになったんですけど、今度あの家族と、今度はねこの、まあ、あの鹿児島の方に、まあ、旅行に行ったんですけども、あの必ず息子と妻とこの情景は見たいと思って、あの知覧の特攻隊員の基地のあった町を訪れました。あのちょうどね、あの本州最南端の開聞岳という見事な、山岳山と佐田岬っていうね、まあ、ちょうど特攻隊員たちがこの本州最南端の岬から、東シナ海かに飛び立って、消えていったあの悲しい、まあね、あの、歴史を刻む岬ではあるんですけど、そこにも訪れまして、知覧の基地にも訪れて、ちょうどあの妻と息子三男と一緒に行ったんです。当時息子がくしくもあの茂木正吉君と、今歌を歌いました茂木正吉君と同じ19歳、ちょうどあのね知覧の町を訪れて、その後佐田岬はここから突撃していったいなと状況を見ながら、私の前には妻と19歳の息子がいて、で
ちょうどから50年前には、この妻と同じようなお母さんが息子と同じ年の、息子を見送ったんやなって、二度と帰ってこないって分かってる息子を、まあね、あの笑顔で見送らないといけなかったお母さんの思いってどんなやったらなって想像絶する、なんか僕いたたまれない気持ちになって、でもやっぱりそれを人に焼き付けていかないといけないという思いと、何かこの、ね、あの平和なこの日本をがあの彼らの苦しみとか、ね、悲しみのベースに成り立って、彼らのおかげでこういったあの平和な時代を暮らせてるんやなという思いがあって、何かできないかと。で彼にあの初吉君に僕はラブレターを書いたんです。ありがとうと。何もできないけども、あなたと一緒に同じ空の下でこうやって生きている、あなたがあのこの空の上にいることを、思って、歌っていますという曲を書きました。愛する新平君への手紙、君が残してくれたもの。
忘れて笑っていますか。あなたがいたから、あなたがいたから、今も僕らは同じ空の下で。少年のまま歌っているから、あなたがいたから、あなたがいたから、今は愛しいお母さんのそばで。寄り添い笑顔で暮らしていますか。手を取り心から笑って今すか。という気持ちが一番伝わる曲だな、まあ、オリジナル曲を歌ったりカバー曲を歌ったりいろいろするんですけど、やっぱりこのシリーズ曲というか2曲が一番この、ね、8月のこの平和の日にふさわしいんじゃないかなと思って歌ったんですけど、3曲目ちょっとこの春に1回行った曲なんですけど、今京都は私滋賀の草津に住んでますけども、ふるさとは京都でして、京都の西京区というところに両親が、まあ、おかげさまでいろいろ闘病生活を続けてはいるんですけど、両親も80の後半になりますけど住んでまして、まあいろいろリハビリとか、闘病生活つらいことはあるんですけど、私もできる限りサポートと思って毎週のように訪れるんですけど、そこで母親と父親にね書いた曲でもあるんですけど、京都で思い出の場所があって、ちょっとすみません MC 長くなりますけど、鴨川よりなんですけど、京都の北山から北大路にかけてのご存知の方多いと思うんですけど、鴨川沿い緑が高で、散歩する人、ジョギングする人、サイクリングする人、中には楽器演奏練習されている方が、すごい綺麗な場所で、僕が両親に連れられてよくね、オリカミマデガというところに実家があるんですけど、連れられて、サイクリング、散歩に、時には水遊びに、草花を探しに出かけた思い出があって、で僕も新米の父親時代に、今から20年前ですけど、ちっちゃな子供たちをやっぱり連れて、昔のことを思い出しながら散歩、植物園、川辺鴨川さん、散歩、サイクリングってやっぱり出かけまして、で、実はその思い出をね、手のひらっていう曲なんですけど、大きな手のひらに捕まって歩いた感覚として覚えてはいないんですけど、ただ面影として父親、母親のね、大きな手に握られて歩いた時の思い出と、今度は息子たちを連れて小さな手をつないで、かけっこしたり遊んだ時の思い出、小さな手のひらと大きな手のひらが出てくるんですけど、そんな曲なんですよ。で、この曲はね、その母親父親と同時に良子おばちゃんっていう、この平和の日におばあにも捧げたいと思っていて、それは
私の母は5人姉妹の、下から2番目の姉妹でして、上にお姉ちゃんがいたんですけど、あのまああの姉ね、あの2人の姉と1人の妹はあのずっと健康で育って今も京都で暮らしていますけど、3人目の姉は実は高校出てすぐに亡くなったんですね。広島に住んでたんですね。で、まあ、母親が京都、広島を拠点にずっと昔から暮らしてたんですけど、まあ、戦争で傷ついた私の祖父ですね、父親の、サポートが必要で、まあ、どうしても広島の町に、まあ、自分の母親と姉妹は京都に戻ってきたんですけど、父親の、まあ、戦争で傷だらけになった父親のサポートをするために広島に残った姉が良子がちゃんと願って、まあ、本当に海外しくわずかまだ中学出たばっかりの頃だったそうなんですけど、父親の運動を見て広島に住んでいて、で、まあ、そこで実は被爆してですね。で、まあ、当時のことですから被爆の影響であったのか、まあ、健康上の栄養失調もあって、いろんな原因があったとは思うんですけど、まあ、若くして亡くなったと。で、まあ、私の父親母親は私が広島に先ほど話したように単身赴任した時も広島に家族で旅行行った時も、まあ、一緒には行ったんですけど、原爆の記念館だけはやっぱりどうしても入れない。単身赴任した広島にね、両親来てくれた時もやっぱりどうしても辛い思いがあって入られなかったんですけど、やっぱり姉のことが頭に焼き付いて、で、私がどうして残ってやれなかったんやろって、まあ、悔いが残る、ずっと十字架を背負って今も86になるんですけど、今の時よりそのことを話しするんです。で、悔いが残ってる。でも私健康でもなかったのに、もうこんな90前まで生きてるのってやっぱりお姉ちゃんの力もらってるんやろうかって、この年になって頻繁にそれを口にすることがあって、で、僕はやっぱりその今から手のひらっていう思い出の両親への感謝と、まあ、息子への思いを綴った歌を歌うんですけど、これはその良子おばあちゃんにも捧げてると。母が力強く今もね、年になっても生きられてるのはやっぱりおばあちゃんからの力、会ったことのないおばあですけど力をもらってるんだなと、彼女の分まで生きてるんだなって、まあ母の思いも込めて、母から良子おばあちゃんへの思い、姉への思いを込めて、僕から両親、そして会うことのなかった良子おばあちゃんへ、この平和の日に、気持ちを込めて歌いたいなと思います。まあ、そんな、ね、両親のこととかそのおばのこととか京都の鴨川の風景が、浮かんできたら非常に嬉しいです。手のひら、春を探して、誰よりも早く春を、誰よりも早く駆け足で、あなたの大きな手のひら、つかまりそこ寝転んで、
懐かしい川沿いの土手、思い出と春を探して見つけた春つくしの目、目に浮かぶ笑う横顔、あなたの瞳に映る私はあの幼い日の僕ですか。そうだといいな、とても嬉しいな。僕はあなたの子供です。誰よりも先に春をあなたと二人見つけたくて、あなたの小さな手のひら掴み損ね笑って、緑の匂い川のせせらぎ、思い出と春を綴って、見つけた春つくしの目、見つめた春一番目顔、私の瞳に映るあなたがあの幼い日の君に見えて、思い出あふれだから嬉しいな。君は私の子供です。あなたの瞳に映る私はあの幼い日の僕ですか。そうだといいな、とても嬉しいな。僕はあなたの子供です。私の瞳に映るあなたがあの幼い日の君に見えて、思い出あふれだから嬉しいな。君は私の子供です。そうだといいな、とても嬉しいな。僕はあなたの子供。